だったな。夜は花火と縁日なんて至れり尽くせりですね、バブリーランド。ご飯食べたら肩抜き勝負でもしちゃう？いいですね、負けませんよ。スペちゃん、マルゼンさん、スイープ、かき氷屋さん見つけたよ。やったー。ほら、スイープさんもいちごのかき氷買いに行きましょう。はっ、いらない。ありゃりゃ、スイープちゃん、やっぱりショックだったのかしら。スカーレットちゃんが帰っちゃったこと。よーし、けっぱって遊ぶべ。スカーレットさんも一緒に遊んで帰りましょう。私は遠慮しときます。え、すみません、マルゼンさんのお話もスペさんのお話も否定するつもりはないんです。でも私はやっぱりスランプの時には走るしかないと思うんです。今までもそうしてきたし、それに次のレースでは絶対一番を取らなきゃいけないので、すみません。うん、わかったわ、気にしないで。何か困ったりしたら気軽に相談してね。いつでもどこでも力になるから。いた、スカーレット。ちょっと、どこ行ったのかと思ったわよ。ちゃんとついてきなさいよね。うわ、スイープのこと忘れてた。っていうかちょっと、何よその言い方。そもそもあんたが走って行ったんでしょ。あたしに指図しないで、べー。この…はあ、ダメ、こんなことしてる場合じゃないの。いいから早く帰るわよ、スイープ。あら、スイープちゃんのことが気になるならあたしが一緒にいるから大丈夫よ。帰ってしっかりトレーニングしておいで。でも、いつでも力になるってさっき言ったでしょ。ありがとうございます。それじゃあまた学園で。え、ちょっとどこ行くのよ。学園に帰るのよ、トレーニングしなきゃ。それじゃあまたね、スイープ。何よ、急に暗い顔しちゃって。見送っちゃいましたけど、本当に良かったんでしょうか。無理してないかな。スカーレットちゃんにはスカーレットちゃんの考え方があるわ。無理に引き止めることはできないでしょ。まあちょっぴり心配だけどね。でも、一人で考えたい時っていうのも、やっぱりあるものだから。そうですよね。何よ、何なのよ、スカーレットのバカ。あんなに偉そうだったくせに。ああ、もう、ムカムカが止まらないわ。ちょっと行ってくる。スイープさん？